であの容疑者になってるわけではありません。例えば複数にいろんなところにあざがあったとか、その前にちょっと喧嘩してたんじゃないかっていう情報があるということですよね。これで、あのよく喧嘩してたっていう情報もありまして、であの2週間前に警察が出動したぐらい、ああ、そうなんですか、近所の騒動